そして外から5番の尾崎優勢一気に上がって出しを、いや、ここは誘導員がおりました。6番の中竹三四郎が続いて2番手、5番6番と出た後ろが3番の樋口海斗、そして7番の富永翔平、バックストレッチ打賞が入ります。さあ4番手から仕掛けていこうという7番の富永翔平ですが、先行体制は5番の尾崎優勢で4コーナーからホームストレッチ、5番の尾崎、後ろから6番の中竹がかわして残りは1周です。さあ残り1周、かまし先行は6番大阪 中竹三四郎になりました。7番の富永2番手、インコースには5番の尾崎優勢、アウトコースから3番の樋口近いとがまくっていく、バックストレッチから3コーナー、逃げる6番の中竹をまくって捉えようという3番の樋口、さらに外からは2番の国勇気だ、4コーナー回っていく3番の樋口、2番の国、大外1番の土井雄二。最後尾から踏み上げる4コーナーからホームストレッチ、ここで1番の田村が思い切っていきました。赤番周回に入って1番の田村が出ました。追っていくのが5番の八島としました。その差は3写真から4写真、6番の前川3番手、2コーナーからバックストレッチ打賞が入ります。さあ1番の田村優也が思い切って飛ばしていく、この後ろは4写真以上空きました。5番の八島が2番手で続いています。これをかわして6番の前川2番手に浮上、残りは1周です。田村優也が逃げていきますが、差を詰めて6番の前川大輔、第一センターで捉えました。追走は8番の渡辺直也、それから7番の神奈川大斗がアウトコースの3番手、バックストレッチから3コーナーに向かっていく。さあここで7番の神奈川が出ました。続いて8番の渡辺直也、2センターから4コーナー、7番の神奈川、8番渡辺、外からは4番の高井流星上がってくる、7番の神奈川先頭でゴールイン。